アシンメトリー合わせのワンピース&ブラウス。左身頃寄りの前開きラインが流れるようなシルエットのデザインになっています。アクセントのあるコーディネートをお楽しみいただけます。コンパクトなスタンドカラーと袖口のふんわりとしたタックが女性らしい雰囲気になっています。着丈は2種類。1枚で楽しめるワンピース丈と様々なボトムスと合わせやすいブラウス丈です。リネンやコットンなど季節に合わせた生地で作ってみてください。